は、あの水をすごい飲みますね。朝起きて最初に水を飲むのは大事って思っているので。リアルサウンドミュージックチャンネルをご覧の皆さん、こんにちは。早見沙織です。今回はですね、新曲アウェイクにちなみまして、朝起きた後のモーニングルーティーンについてというテーマをいただきました。特段ものすごい変わったことはしないんですけど、やっぱ欠かせないのは、あの水をすごい飲みますね。朝起きて最初に水を飲むのは大事って思っているので、水を探すというのと、あとここ最近の、まあ、ルーティーンというか 習慣なんですけど、結構あのこれ撮ってる時って天気が変わりやすくって、あの日によって気温が全然違うんですよ。なので、まあ、起きて出かけるまでの間に一回は絶対あの携帯の天気っていうボタンを押してその日の気温と、あと雨は降らないか、晴れるんだろうか、曇りなんだろうかっていうのをしっかりチェックして、それに合わせて洋服変えたりしています。さてさて、私の新曲アウェイクがですね、7月10日にデジタルリリースされました。わー。こちらの楽曲はですね、テレビアニメルビー氷雪帝国という作品のエンディング主題歌となっております。作詞は私早見沙織、そして作曲編曲をイントしてしぐれの TK さんが担当してくださいました。静寂と衝動、どっちもギュッと詰め込まれているようなかっこいい楽曲です。ぜひですね、フルサイズでじっくり味わっていただけると嬉しいです。よろしくお願いします。以上、早見沙織でした。バイバーイ。